これ進そうじゃない俺らが。ローティンで進まない毎日、日中も淡い夢をやる。愛情に満たされる日、二人静かにいつもより人で混んでるしって思ってみた鏡の中なら変わらない。マイセービーだよ。わかんないよ。だろ夢を見て。スノージャンプ、スノージャンプ。